インドネシアのインドゥーミーミーケリティングラサラクサスペシャル、揚げ麺に液体スープと火薬がついています。麺は扁平断面で舌触りは緻密で品質感が高いです。スープは甘いけど香辛料が非常に複雑なので味わいを楽しむ面白さがあります。ココナッツミルクとはちょっと違う感じですが、少し乳臭い香りがします。豆腐が入ってますが、スポンジ状で高野豆腐みたいです。エビも入っていて、インドネシアの即席麺としてはかなりデラックスな製品です。